かな。かの者に風のごとき軽さを。まだ学ぶべきことは。かの者の傷を癒したまえ。かの者に力を。また剣の腕が上がったわ。かの者の傷を癒したまえ。
やっとくそ、どうやらどうやらかの者に風のごとき軽さを。面白かったぞ。者たちを癒すたまえ。勉強した甲斐があったかな。
バルガス将軍ま。遠流兵団のナンバー2だけではないぞ。おお、そう。モーガン様。おい、お前。えなーによ。だったらなぜもう行くわよ。